隊員の方が帽子を振ってくれています。全力で振り返しましょう。ありがとうございます。これは嬉しいですね。さあ、というわけでですね、本戦はこの潜水艦のご案内を最後に、この細い水路、荒い掘り割り水路を通り抜けて再び川の表示所という場所になります。では一体なんでそんな作業を行う必要があるのでしょうか。実は海の中には主に展示場が見えてまいります。その辺りは横須賀市の奥多摩という町になります。かなり面白い建物がいっぱい見えてまいりますので、順番に詳しくご案内させていただきます。まずですね、皆様の右手前方方向、大きな船が今出航していきます。船体下が青、上が白で塗られているのは車を運ぶための船、自動車運搬船といいます。後ほどこれについて詳しくご案内いたしますので、今はその向こう側に見えているオレンジと白のクレーンにご注目ください。